私、杉出勝と申します。京都で、焼き物やってたんですけれど、今、こちら特化の方に来させていただいて、私の好きな天目、そして青磁、金曜などのものを焼いております。長年京都で陶芸家として活躍してきた杉出さん、学生時代から天目などの中国の陶磁器に憧れを抱いていたこともあり、友人からの打診を引き受け、陶磁器の町と言われている特化へやってきました。しかしそこでは自身の想像との大きなギャップに直面します。手作りで物を作るというその業態というかね、特化には前ねなかったですよ、ほとんど。でそれがね、今ものすごく増えてきて、だって若い人たちが大学を出て自分で工房を作って、工房を借りて、起業してるという人がものすごく増えたんですよ。新天地では中国の職人との考え方の違いなどに悩むこともありましたが、生活も次第に落ち着き、町への愛着も深まっていきました。そんな中、友人の会社が撤退することになります。様々な選択肢を前に、杉出さんは特化に残ることを選びました。やっぱりこの特化という町が好きで、皆さんにもいろいろと親切にしてもらってるし、こちらに残ろうということになったんです。いろいろと釉薬とかの研究もさせてもらって、思うようなものがだんだんとできるようになって今に至ってるんです。できれば一日でも長く、この特化の町に残りたいと、残って生活したいと思ってるんです。この14年間、周りだけでなく杉出さん自身にも変化が訪れています。私ね、もともとその伝統工芸っていうのが好きで、やっぱあんま新しいものは取り入れたくないというものがあったんですけれど、中国の方っていうのはね、あんまりね、そのプロセスっていうのはあんまり重視しないで、結果を重視されるんですよね。いろんな中国の方の作品を見ててね、こんないいものができるんや、あ、こういうものもできるんやって、だからもっと新しい化学薬品があるならね、それを使って、こういういいものができるならやってみようというようなね、考え方に最近なりましたね。このように伝統にこだわってきた杉出さんに新たな挑戦心が湧き起こっています。その挑戦に終わりはありません。